はい、皆さんこんにちは。 DJ のウクレレベース講座です。今回のベース講座は DJ と一緒にウォーミングアップの練習をしましょう。縦の動き編です。はい、押さえ方の説明はですね、横の動き編の時に詳しくしてますので、詳細はそちらで見ていただくとして、簡単に言いますと、全部の押さえたままにする。戻すときは全部の指を押さえてから戻す。全部の指を押さえてから戻す。ほんで親指は真ん中あたりにあるというふうな感じで弾きます。はい、それでは早速一緒に弾いてみましょう。はい、ピッキングは交互にやってくださいね。それでは1弦からいきましょう。まず最初はテンポ75です。いきます。1、2、3、4。はい、隣に行ってね。全部最後まで指は押さえてください。隣に行きます。はい、もう一丁。はい、ここでテンポを変えたいと思います。はい、85になりました。人差し指5フレット1弦からいきたいと思います。いきますよ。1、2、3、4。はい、隣移動。隣に移動します。はい、隣移動しますよ。はい、それではテンポを上げて今度は下りをいきます。では人差し指8フレット、小指が11フレット、テンポ95で1弦からいきます。いきますよ。1、2、3、4。はい、もう一度隣。はい、それでは、テンポをまたアップしたいと思います。はい、テンポ105になりました。1弦人差し指が4フレット、小指が7フレットからいきます。1、2、3、4。はい、隣。はい、隣。はい、隣。はい、もう一丁。はい、もう一丁。はい、いかがだったでしょうか。 DJ と一緒にウォーミングアップ
縦の動きですね、こちらを今回お送りいたしました。楽しみながらですね、一緒に弾いていただくだけで右手と左手のコンビネーションがうまくいく、あと音を切らないということも考えてやっていただく、これをすることによって普通のベースライン弾いてる時に音が切れないように、切れにくいようになってきますので、その辺も一緒に楽しみながら、日々やっていただくといいかと思います。この後、別の動画でなんですけど、斜めの動きというのもやりますので、この2つができてからですね、斜めの動きは若干難しいところもありますので、こういう感じになってますからね、この2つができたら一緒にやっていただければと思います。ということで BJ のウクレレベース講座、今回の動画がいいなと思った方は高評価ボタンのクリックをお願いします。あとチャンネル登録もお待ちしてます。ということで、また別の動画でお会いしましょう。さようなら。